はい、今回も始まりました越境 3.0 チャンネルのワールドツアー第6回ツアーアゼルバイジャンツアーです。ようやくバクーに到着しました。ドバイ経由してアゼルバイジャンの首都バクーに到着したんですけど、まず到着してご飯を食べて、まず最初に来たのがこちらヘイダル・アリエフセンターですね。前ヘイダル・アリエフ大統領、ヘイダル・アリエフ前大統領のサインの形をかたどった、複合建築物、まあ、展示場とかね、博物館、美術館とか、そういったいろんな複合文化施設ということで作られたんですけども、これ上から見るとね、ヘイダル・アリエフさんのサインなんですよね。でそのヘイダル・アリエフさんのサインを、かたどってモチーフにして作られたヘイダル・アリエフセンター、建築デザインはイラク人建築家のザハディットさんが作られた。アゼルバイジャンで極めて一際目立つこのヘイダル・アリエフアベニューというね、大通りに作られたものすごいところです。今回は中は入らないですけど、こちらみんなで記念写真撮影です。はい、ここはですね、バクーの丘の上の殉教者の小道というところに来てるんですけど、この山の上ですね、山の上に登ってきて、でずっと向こうの方にカスピ海がバーッと一望して見下ろす感じになるんですけど、この殉教者の小道というのはソ連崩壊の時にね、アゼルバイジャンの方々、特に知識人層を中心に、まあ、学者さんとか医者とか弁護士とかね、そういった知識人を中心にたくさんの方々が殺されたんですよ。旧ソ連の、まあ、ソ連の軍隊ボリシェビキでしたっけ、その軍隊によってアゼルバイジャンの人たちが、まあ、かなり知識人が多く殺されたということで、その方々のお墓が建てられたのがこの殉教者の小道というところですね。アゼルバイジャンは海外から の首脳、そういったお客様がこのいらっしゃるときには、だいたいまずアゼルバイジャンに到着してすぐこの殉教者小道をまずは訪れて、でそれでまあ祈りを捧げるという、そういう習慣があるんですね。ここずっとね、2000人か3000人かぐらい、もうずっと向こうの方までこういった方々のお墓がね、建てられているところなんですけれども、ここもね、まあ、海外からの首脳はまずここを訪れるそうですよ。で皆さん後ろに見えますのが、あのアゼルバイジャンのバクーのシンボル、フレームタワーズですね。まだ昼までちょっと明るいのでイルミネーションは灯ってないんですけど、夜になるともうメラメラメラと、もう炎が燃えるようなイルミネーションが現れるというね、まあ、そういった場所になってます。ここをちょっとみんなで今散歩していきたいと思います。はい、今日はねちょっとあいにくの天気なんですけれども、ちょっと曇ってますけど、カスピ海の景色はこんな感じです。これ日本列島すっぽり入る湖ですよ。湖か海かっていうね、カスピ海論争ってあるんですけれども、ここのカスピ海は海なのかそれとも湖なのか、アゼルバイジャンとね、これいつも論争になるんですよ。これまさにカズさんのそのマイクが、風よけマイクが、もう。はい、ここはバクーのね、旧市街。この街全体が世界遺産なんですけど、オールドシティと呼ばれているところで、城壁の街ですね。城壁にぐわーっと囲まれて、その内側が全部世界遺産になっているというところなんですけど、まあ、アゼルバイジャンに来たらまずはここを見て回らないと始まらないというぐらいね、もう本当に世界中の観光客が集まっている観光スポットなんですけど、街の中はこうやって石畳でものすごい綺麗な街並みなんですが、おしゃれなお店なんかもねたくさんあって、散歩してるだけで非常に面白いエリアなんですよ。でここはねもともとシルバンシャー王朝という王朝が、まあ、司っていた王国なんですけれども、先ほど行ってきたのがシルバンシャー王朝の宮殿、拠点があったんですけどね、シルバンシャー王朝っていうのは西暦900年ぐらいから1700年代ぐらいまでかな、結構長い間アゼルバイジャンのバクーを中心としたアゼルバイジャンの大部分を支配していた王朝で、そのシルバンシャー王朝の時の、いろんな文化とか伝統とかそういった名残がね未だに残っていて、それがとてもいい雰囲気を醸し出してるんですよ。でここはまあ、この城壁の周りがね、実はF1 のバクーグランプリの、市街地サーキットのコースになっているところで、 F1 の CEO の、ね、バーニー・エクレストンが、バクーの F1 グランプリが始まるときに記者会見で言っていたのが、このバクーグランプリは、モナコを超えるぐらいのもう世界最高峰の、シティサーキットだと。
そんなことを記者会見で言って非常に話題になりましたけど、バクーグランプリはね先月やったばっかりなんですけれども、まあ、9月にバクー F1 グランプリやって、で今10月 で来月がですね今度 COP29、 あの環境会議の COP29、 それがこのバクーで開かれるということで、今それの今度準備とかあと交通規制とかが始まっていて、今すごいんですよ、街中の大渋滞が。 F1 の時ももちろん大渋滞なんですけど、それが終わって一通りこの一息ついたと思ったら、今度来月今度 COP29 のね、会議が始まるっていうんで、街中の交通規制もすごい厳しくなっていて、いろいろな交通規制で通れない道なんかもあってね、大渋滞が今すごいです。でそんな中でこの今オールドシティの中をね歩いてるんですけど、ここが本当にのんびりとゆっくりと歩けるいい街なんですよ。ここはあの世界遺産のこの旧市街の中にある、もうものすごい名所の乙女の塔というんですけど、乙女の塔、まあ、高さはねそんなにないんですけど、ここの辺りはね昔カスピ海だったんですよ。この辺りまで海 でここはいわゆる見張り台だったんですよね。でその見張り台として建てられたんですけれども、その当時のシルバンシャ王朝の王様の娘さん、王様の娘さんは敵の、息子さんがすごい大好きで恋をしてしまったんだけど、そいつとは結婚するなとそのお父さんの王様は言って、でお父さんは、お父さんのお友達の息子さんを紹介して、この彼と結婚しろと言っていたんだけれども、もうその結婚するのが嫌で嫌で、でその王様の娘さんはこの上に上がって、で私はその彼と結婚するぐらいだったら死にますと言って、まあ、自殺をしようとしたということで、まあ、乙女の塔と言われたんですよね。でその後ですね、これあのこちらのアゼルバイジャンの知り合いの女の子に聞いた話なんですけど、その後実際に嫌な人と結婚を強要させられた女性はみんなこの上に上がって何人かここから飛び降りて自殺をしたというね、実際にもう本当に飛び降り自殺をした子が何人もいるというね、そういう場所らしいですね。それで乙女の塔と呼ばれています。はい、こちらカーペットミュージアムに来ました。後ろに見える3本の塔がフレームタワーズで、こちら側にあるのがカーペットを丸めた形をしているカーペットミュージアム。アゼルバイジャンのカーペットミュージアムはここ展示点数が2万点を超えると言われていて、でアゼルバイジャンの地方によってまた折り方とかね、色合い色使いとか特徴がまた違うんですよ。でそういったいろんな地域によってこのユネスコの世界無形文化遺産であるアゼルバイジャンカーペットを、まあ、ここにたくさん展示しているという世界最大のカーペットミュージアムです。なんか日本人のイメージだとね、絨毯といえばペルシャ絨毯というイメージが強いかと思うんですけど、でも実はあのユネスコの世界遺産として登録されているこのアゼルバイジャン絨毯、非常に品質もいいし、柄なんかもねすごい美しい柄で、アリベイが販売しているあのアゼルバイジャンワインのカラバフという、美味しい僕がおすすめのワインがあるんですけども、そのワインのラベルに使われているのもあのカラバフ地方でおられたアゼルバイジャンカーペットの柄がそのワインのラベルに使われているというね、ものすごい色合いの美しい、で模様も美しいアゼルバイジャン絨毯です。この中に入ってみて、ちょっといろいろとまたお届けします。カーペットミュージアムの中身なんですけど、建物がねこのカーペットをぐるーっと丸めたような形になってるんで、こういう感じでずーっと横長に奥の方まで続くんですよ。でその壁にですね、今ここ2階フロアなんですけど、たくさんのカーペットが飾られていて、一個一個あの歴史的な背景とか折り方とかあの柄の意味とかね、いろいろと解説がこの加えられているという。でその中にですね、びっくりしたのがこれ、ジャパニーズ御座があるんですよね。これはアゼルバイジャンで作ったものらしいんですけど、アゼルバイジャンで作ったものらしいけど、日本の御座と全く同じようなね、ほらこの折り方作り方なんかもね、こういう感じで解説をしてるんですけどね、面白いですよ。いろんなカーペットが、まあ、アゼルバイジャンの絨毯がメインなんですけど、なんか他にも、まあ、さっきの御座もアゼルバイジャンの絨毯なのかな。でずっと上に行けば行くほどね、またちょっと価値の高い絨毯に出くわすというね、ものすごいでっかいなんか広い絨毯なんかも置いてあります。
はい、こちらのフロアはね、カラバフエリアの絨毯ということで、歴史の古い順にずっとなんか並べられているみたいなんですけど、カラバフの絨毯の特徴としてね、あの花、草、木、そういったものをデザインした絨毯が、カラバフの特徴だということなんですよね。だからこれなんかもね、花とか草木なんかがデザインのなんか中心になっているみたいなんですけれども、なかなか変わった柄の絨毯ですよね。色使いもカラバフ独特の色使いになっているそうですよ。ずっと横に向こうの方までがカラバフの絨毯です。そしてこちらはね、タブリーズグループと呼ばれる、まあ、絨毯のグループになるんですけども、タブリーズというのはイラン北部ですね。イラン北部は、アゼルバイジャン民族が、まあ、たくさん住んでいるエリアなんですけれども、そういった影響もあってこのアゼルバイジャン絨毯というのはイラン北部でもいろいろ開発されていきました。でそのタブリーズのね、その当時のイスラム王朝の非常に優れた政治管理システムによって、絨毯のデザインなんかも新しいデザインとかパターンなんかが、まあ、どんどん作られていったそうなんですよね。テーマとしてはね、あの狩猟とかあと四季の移り変わり、そういったものがこの絨毯のデザインに、取り込まれているという、そういう特徴のあるのがタブリーズグループのアゼルバイジャン絨毯ですね。カーペットミュージアムはお土産物がなかなか粋なんですよ。粋なやつが多くて、ちょっといろいろとね、買って帰りたいなって思うような、あのちっちゃなアゼルバイジャンカーペットのコースターとかキーホルダーとか、あとハンカチとかね、この絨毯の模様が非常に美しい模様が多いので、何か買って帰ろうかなと思うんですけど、ちょっといろいろとありすぎてね、迷っちゃいますね、ここの土産物屋さんは。はい、今日は朝一で、アゼルバイジャンで一番美しいモスクと言われているビビヘイバットモスクにやってきました。これカスピ海の海岸ですね、結構高い断崖絶壁の中にあって、でこの海から眺めたこちら陸地の方にあるのが、これがビビヘイバットモスク、ビビヘイバットさんという方の、作られたモスクらしいんですけど、このエリア一帯がね、ビビヘイバットっていう町なんですよ。でここはもう爆油田の、そうか、国営石油の油田がもうずらーっともう向こうまで並ぶ油田ターミナルがあるんですよね。でこのビビヘイバットっていうのはこの町の名前でもあるんだけれども、アゼルバイジャン語で直訳すると、おばあちゃんの幽霊、ビビがねおばあちゃん、ヘイバットっていうのは幽霊だそうですよ。このビビヘイバットモスクの中、美しいんで行ってみたいと思います。はい、モスクの中に入りました。すごいとても静かなモスクなんですけど、まず礼拝堂行ってみましょうか。こちらが、礼拝堂ですね。あそこが、メッカの方向を指し示すキブラという、あそこがあのイスラム教の先生シェイクがあのコーランを読む場所であり、メッカの方向を指し示す方角ですね。天井はこういった感じの美しいドームで、トルコ建築様式と言われています、ビビヘイワットモスクは。このね、四角いこの檻というか箱というか、この中に、入っているのがビビヘイバットさんという方のお墓だそうですよ。このお墓もこのステンドグラスもドームももう全てトルコ様式の建築ということで、絨毯はねこれアゼルバイジャン絨毯がずっと敷き詰められていますけれども、非常に美しいモスクです。中も美しいんですけど、やっぱり外観ですね。ここの外観がこの断崖絶壁に立ってすぐこの目の前がカスピ海というね、景色が最高に美しい際立つモスクです。